はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、カクテルパートナーの特濃の蜂蜜ビターオレンジ。濃くて美味しい贅沢なお酒。アルコール度数が7%と高めですね。果汁が15%。原材料がオレンジリキュールとオレンジ果汁と蜂蜜と糖類と酸味料と香料と、野菜、色素と、甘味料。あ、甘味料入ってんのか。ってことはなんか、めちゃくちゃ甘そうだな。てか、前も飲んだ気がするけど、これめちゃくちゃ甘くなかった。昔じゃねえや。前、このカクテルパートナーの、このシリーズ飲んだけど、それは乾杯。あ、甘っ。カクテルパートナー。わ、甘い。甘いな。うわ。甘い。で、オレンジジュースっぽい。で、ビターオレンジって書いてあるけど、ビターではないですね。苦いっていうよりは、ぶっちゃけ、あ、でも若干苦いか。カクテルパートナー特濃シリーズ。前飲んだのがグレープフルーツの蜂蜜のやつでしたね。このシリーズ甘いな。甘い。糖類も入ってるし、砂糖、糖類も入ってて、さらに甘味料も入ってるから。もろくそ甘い。オレンジの果皮オイルと、果皮を含んだ、オレンジ、コミューテッド果汁と、果実繊維を含んだブラッドオレンジ果汁を15%使用しました。さらにアルコール度数を、7%に設定することで、特濃で力強い味わいに仕上げています。甘い。これ、甘味料いらないんじゃない？これ。ちょっと甘すぎるべ。これ、女性にはいいんじゃないかなと思うけど。ほんのくそ甘い。甘すぎて、喉が渇くね。もうなんか喉渇いてきたわ。まあ基本的にね、甘味料を使ってるやつ大体甘いんですよ。甘味料を使ってるやつは大体甘いんですけど、それに加えて、糖類プラス甘味料を使ってるやつはもう、最悪なほど甘い。もうちょっと、なんかまともなやつ出してくれや。もうちょっとまともなやつ出してくれないかな。甘い。アサヒのチューハイで当たりだったのはウィルキンソンのなんだっけ、トニックだっけ。ウィルキンソンのトニックプラスウォッカのやつ。ジンジャーエールの方はあんまうまくなかった。
7月20日にジントニックプラスレモンライムが新登場するみたいですね。うん。これはぜひ飲んでみたい。トニックプラスウォッカーうまかったね。あとは、カルピスサワー。これも美味しいですね。案外。案外美味しい。あと、ハイリキと、それカルピスサワー、7月の12日に、カルピスサワー濃い贅沢が発売されるみたいです。カルピスサワーうまかったな。なんだこれ？アーリータイムズのブランドアーチャーだって。ブラインドアーチャーか。ブラインドアーチャー。青リンゴが誘うフレーバードウイスキー。こんなん発売するんよ。アーリータイムズの、アーリータイムズをベースに青リンゴとシナモンのフレーバーを加えたフレーバードウイスキー。へぇ。バーボンに青リンゴとシナモンのフレーバーを加えた。なんかちょっとさっぱり系のやつなのかな。よいしょ。いや、毎日暑いですね。今日も34度ぐらいになったけど、まあ湿度が低いおかげでなんとかなったけど、扇風機だけで。なんとかなりましたけどね。いやー暑い。僕はそれなりにある。香りもまあある。めちゃくちゃ甘い。まあ、ちょっと甘いっていうか甘すぎるんだよね。うん。4543です。ご視聴ありがとうございました。